どうも、ナメです。なんか今年に入ってからカップ麺の業界はどうかしてるんじゃないかなと僕思うんですけど、大丈夫ですかね。というかで、今回はね、まあ結構前に発売されたんですけど、今更紹介します。ペヤングの新しい味が出たんで紹介します。こちらペヤング焼きそばプラス納豆、はい、ペヤングさんが今度は納豆を出しました。まあ納豆は体にいいからいいんだけど、なぜ納豆、焼きそばでしょ、納豆ね。納豆、まあ、まあ、火薬と、あ、これか、これだ、これが納豆だ。ベビーサみたいな匂いする。うん、これが納豆だ。これネバネバすんのかな。あとソースか。ちょっとお湯入れていきます。3分待ちます。はい、3分経ちました。まあ見た目は普通の麺なんですけどね、ほらこんな感じに、ここに、まあそう、まあここまで普通だよね。ソース入れて混ぜる。あ、普通の焼きそばだわ。あ、火薬入れるの忘れた。火薬入れるの忘れた。ちょっとこれだけ温めとこよう。なんとか火薬やりました。あぶねあぶね。つい忘れちゃうんだよね。ここにこう納豆的なものを入れる。あ、納豆の匂いする。この納豆ネバネバしてんのかな。混ぜたらネバネバっぽくなるのかな。あ、ちょっと粘ってる。糸が出てる。あ、出てるわ。見づらいな。ちょっとこれ見づらいな。ほら出てるでしょ。普通のペヤングにちょっとネバネバ感が増したって感じだね。うん、そこまで納豆なんて強くないけど、うん、あ、おいしいおいしい。普通に納豆味もするし、うん、そこまで強くないけど普通にいけます、これ。斬新だけど面白い考えだなと思いました。うん、はい、というわけでね、ペヤングの納豆を食べたんですけど、うん、ちゃんとネバネバもあって、うん、そこまで納豆の味強くないんですけど、うん、普通のペヤングにちょっとネバネバ感足したような感じかな。うん、わかりやすく言うと、うん、実際に食べてみないとちょっとわかんないかな、これは。うん、なのでちょっと、確かセブンイレブン、なんか先行発売とかだったな。セブンイレブンで今売ってるのかな。うん、ちょっと興味のある方ぜひセブンイレブン行って買ってみて食べてみてください。うん、多分わかると思います。食べたらわかる。うん、ちょっと皆さん食べてみてください。本日も見ていただいてありがとうございました。じゃあ、もしよろしかったら、評価やコメント、チャンネル登録など、よろしくお願いいたします。それでは。